泉州の水なすです。こうすることによって、まあ、塩で揉むんですけど、あの味が馴染みますね。で味付けはこれだけ、塩だけです。水なすの塩もみの完成です。フルーツだ、ま毎度です。アンの松本です。いつもありがとうございます。いやもうだんだん暖かい日も増えてきましたね。やっぱこれぐらいの季節になるとやっぱり食べたくなるのがこれです。泉州の水なすです。今日これまあいろんな浅漬けとかぬか漬けとかいろんな食べ方あると思うんですけど、これスーパーにこれから出回るじゃないですか。こう持って帰って一瞬で食べられる、もう漬ける必要がない、もう超スーパーレシピはですね、もう手抜きレシピなのか、もう早いんだけどめちゃめちゃうまいんですよ。これもう水なすの最大限こう美味しさを引き出すというか、あの今日はですねそんなレシピ、水なすの塩もみの作り方を皆さんにお伝えします。よろしくお願いします。これいろんなところの産地があるんですが、やっぱ泉州の水なすが一番ですね。今日は泉州の水なすでいきます。これ簡単なんでぜひちょっとね皆さんご自宅でやってほしい。私よく家でこの季節やりますんで、まずこのヘタをですね取ります。こんな感じですね。あとはあの軽くですね、ここにあの皮を薄く剥いていきます。あんまりあの深く入れるとちょっと種が出てね、あの黒くなってしまうので種は入れないでください。こんな感じです。はい、4方向剥いていきましょう。こうすることによって、まあ、塩で揉むんですけど、あの味が馴染みますね。種が見えないように、種までいくとこう美しくなくなってしまうんで、こんな感じでトラに剥いていきましょう。はい、そうしましたらまず4つにカットしていきます。はい、これは包丁入れない方がねいいって言われてるんですよね。であとここはやっぱ手でちょっと裂いたところをね味馴染ませたいんで、これちょっと軽く包丁ですね入れていきます。はい、このように入れていきます。で味付けはこれだけでございますので、はい、これだけ、塩だけです。塩ですね。はい、このように全体的にかけていきます。はい、とこう塩でこう全体的にかけましたんで、これを揉んでいきましょう。目安で15秒ぐらい揉んでいきます。このように縦と横、ここにこう合わすようにですね、拝むようにこう塩ですねこうな揉んでいきます。で表も、表のこう入ってるところもこういう感じでですね全体的にこう揉んでいくわけですね。本当に水なすの塩もみでしょ。もうこれだけ、これだけです。はい、では15秒経ちましたら、これですねさっと水で洗ってよく水気を拭いていきます。はい、ではあの塩水で洗い流した水なす、リードペーパーなので水分をしっかり取っていきましょう。こういう感じですね。はい、取れましたらあとはもうちょっと一つ食べやすいような感じでちょっとね手を入れながらこう裂いていく感じですね。この断面、この断面がね結構やっぱり大切なんですよね。水なす、こう水なすの新鮮さを音で感じていただければと思います。はい、では器に盛り付けていきましょう。はい、ではこんな感じで器に盛り付けて、あとこれお好みなんですけどね、あの私ね味噌をこれこのままでも美味しいんですが、味噌生姜つけると好きなんで味噌生姜を添えていきましょう。はい、それでは水なすの塩もみの完成です。いやもうこのね裂け目がねたまらないですよね。おう、はい、それではやっぱ時間経つと色変わってしまうので早速大好物の水なす、やっぱ今ぴったりですよね。いただきたいと思います。いただきます。まずはそのまま、はい、この断面いいですよね。もうみずみずしくて鮮度最高。いただきます。うん、まあフルーツだ、うまっ。もうこれ、うん、この鼻から抜けるこの香りといいさっぱりさといい甘み最高ですよね。今のもうこれからでこれがうまくなってきてますよ。これあったかいから、これぜひちょっとご自宅でやってみてくださいね。ちょっと先にすいません、乾杯。
いやさっぱり、ほんとさっぱりします。あとはこのままでももちろん美味しいんですけど、これねちょっと味噌生姜がねまた合うんですよ。このままでももちろん美味しいんですけど、このね味噌と生姜がねもうこれお酒に合うんですよ。いただきます。うん、もうこれ一気にお酒のつまみに大変身。うまい、最高ですね。もうこれどうでした、この水なすの作り方。もう塩もみめちゃめちゃ簡単ですよね。ぜひちょっと真似してくださいこれで。あとちょっと時間かかるんですけど、丸漬けも美味しいんですよね。これ浅漬け丸のまんま漬けといて手で裂くのも美味しいんですよ。この作り方また近々皆さんにお伝えしていきたいと思いますんで、よろしくお願いします。それでは今日もありがとうございました。皆さん素敵な一日を。